してみんな今日そんな早くなる。普段このプールで暮らしているペンギンたちがこちらのプールの前を歩いていき、裏手にあります海に繋がっているプールまで遠足をしようというイベントです。ペンギンたち皆様のすぐ目の前を歩いていきますが、ペンギンに触ることはできません。ジョインしてくれました。それではただいまよりペンギンの海まで遠足スタートです。この地域に暮らしているんです。岩の隙間などを巣として活用しています。そして太陽を海で魚を取って暮らすをお願いいたします。それでは全てのペンギンたちが到着しましたので、皆様どうぞ白線の内側に入っていただいて、枠のすぐそばからペンギンたちの様子ご覧ください。さて、フンボルトペンギンたちに到着したら、まず安全確認を行って、この海には物はいないなということが判断できてから海に入るんですね。さて、ペンギンたち海の中を泳いでいますが、海に入った途端にペンギンたちの保護色になっているんですね。海の色とペンギンたちの背中の黒がうまく溶け込みまして、上から見たときにフンボルトペンギンがどこにいるのか分かりにくくなっているんです。またお腹側の白にも理由があります。まずはサメやシャチといった海の捕食者たち、生き物たちの食べる食べられるという関係に身を置いているんです。ようにお願いいたします。言いますが、くちばしで捕まれます。ペンギンたち小魚を食べるときには魚の頭の方から丸飲みにして食べてしまいます。食べ物を噛み砕いて食べるといったことはしないんですね。さて、口の中に歯は生えていないのですがね。さて、このギザギザは一体何なのかと言いますと、ペンギンたちが魚を捕まえた時に魚が逃げないようにするための返しの音、魚に生えているエラや鱗が喉に引っかからないようにしているんです。そのためペンギンたち魚の尻尾の方から、そろそろペンギンたちが元いたプールへと帰る時間が近づいてきました。さて、フンボルトペンギンたち自然界ではゴツゴツとした岩場でも暮らしています。そのため意外とジャンプ力のある生き物なんですね。さて、海から上がってきたペンギンたちの目の前には石の階段が用意しています。これくらいの段差、フンボルトペンギンたち簡単に飛び越えていってしまうんです。その直前にお辞儀のように顔を地面に近づけますと、くちばしを段差に近づけて段差までの距離や段差の高さを測っているんですね。フンボルトペンギン、体の中では常にしゃがんだような状態で、骨格が伸びているんです。さて、皆様、ペンギンたちのかかと一体どこにあるかご存知でしょうか。
ペンギンたちのかかと一体どこにあるのかと言いますと、今足首のように見えている部分がかかとの骨が当たる部分なんですね。さて、すべてのペンギンがプールへと到着しましたら、皆様どうぞ白線の内側に入っていただいて、ペンギンたちが餌を食べる様子をご覧ください。